下永田一丁目より BB です。チョヒーです。はい、はい、ということで本日のここパンツショップ阿部によりお送りします。よろしくお願いします。お願いします。それですね、はい、今回は何ですか。目の前にもめちゃくちゃアロハシャツ着てますね、はい、そうですね、前回買ったアロハシャツを、ね、もうすぐ着ちゃうんですね。はい、すぐ着ちゃいました。いやー、これやっぱすごいですね、はい、かっこいいっす。ありがとうございます。豚もおだてりゃ木に登るですはい、覚えていきましょう。豚もおだてりゃ木に登る。はい、で今回はね、何ですか、いきなりアベニューに、はい、アロハシャツじゃない、はい、違うシャツが登場してまして。何ですか。ボーリングシャツでございます。ボーリングシャツ。今まで置いてなかった。見たことないっす、はい、もう去年も出てなかったっす、はいはい、ちょっとね、ボーリングシャツってあるんですかと一言言ったところ、はい、とんでもない量が出てきましていや、もう なんで出してなかったんですかって感じでそんなに隠し持ってた。隠し持ってました。もうボーリングシャツもこうやって箱入りが、あ、アロハシャツみたいにこうやって入ってる。これ入ってんですね、これ、こういうのもすごいかっこいいですね、この箱。そう、はい、これさっき20パーぐらい積んでましたからねいや結局ね、はい、ボーリングシャツもいっぱいあるんですが、はい、倉庫にしまっておいたんですね。あ、そうなんですね。出してなかったですね、あの感じだと、はい、それが今回何着か発掘されましたので、ちょっと試着して、はい、ボーリング行っちゃいますか。行っちゃいますか。はいはい、ってことで行っちゃいましょう。レッツゴー。はい、ということで、はい、デニムキングの大野さんでございます。はい、よろしくお願いします。お願いします。いや、大野さん、はい、急にボーリングシャツが出まくりましたね。そうなんですよそうなんですか。やっぱり、いや、見たことなかった、うん、アロハシャツがね、売れてる売れてるで、やっぱりね、まあ、いわゆる連動してみたいな感じで、はい、聞かれるんですよ、はい、なんかお客さん、何ボーリングシャツないのなんて昨日も聞かれたしやっぱりせっかくあるから出そうということで、はい、なんでだからむしろ出してないんですか聞かれなかったから。ボーリングシャツとか意外と人気ありますからね。うん、なんかね、はい、で少し出しました、はい、おお、それを今日は紹介してくれるんですか、ね、はい、ということでちょっとね、はい、出てますけど、いきなりかっこいい、もういきなりかっこいいですよ、これかっこいい、ね、これやっぱ後ろ、やっぱりね、はい、ボーリングシャツだから後ろも見ないとね。おお、いきなり刺繍ですね、はい、でボーリングシャツってやっぱ後ろにこうやって何かしら入ってますよね。うん、そうですね。でプレイヤーの名前と、うん、そうか、読めないこれラスだろ、これラス、ラス、ラス、RUSS じゃない、ラスさん、うん、はい、ラスさん、ラスさん、ラッサン、これボタンがね、わあ、これですよ、やっぱり、めっちゃおしゃれですね、うん、かっこよ、はい、まあピンだからおしゃれだけど抜いたり来たりがちょっとね、ちょっとしづらそうですね、ちょっとしづらいっていうところはあるでしょうね。いや、でもこれ最高ですね、かっこいいですね、色合いがもうまたアロハシャツとかとも全然違いますね、はい、うん、違いますね、雰囲気がいいですね、はい、これはこれでね最高、これは東洋さんですか。これは東洋さんですね。じゃあ2枚目いっちゃいましょう。はい、はい、ということで次は、なんすかこれ、黒、めちゃくちゃ黒いですね。そしてダルチダン、あー、ほんとだ、ダルチですね。ダルチダンもこんなの作ったんですね。ダルチダンのボーリングシャツ、後ろはどんな感じか。うわうわ、いや、なんかこれも急に大阪ジャパンって書いてあるじゃないですかまあボーリングシャツだろうな、一応ね。いや、いいっすね、すごい、やっぱ。ところで先日テレビでやってましたね。何がですか。ビリケンは、ビリケン、はい、アメリカ生まれなんだって。あ、そうなんですか。あれ、アメリカ生まれなんですか。アメリカ、へぇ、やってたテレビで。これよくどこにあるんですか。大阪にありますね、うん、とかでしたっけ、ね、かこれ豚ですよ。でもなんかよく見たいや、これは豚か、いないなと思ったらいたんだね、はい、また豚がいた言ってました。アメリカ生まれなんですか、あれ、らしいです、うん、で名前はこれはちなみに、いや、ダルチザンだな、これも。これはさすがに外人の名前じゃない、うん、ダルチザン、はい、まあ、これはダルチザンって絶対来るだろうな、ね、はい、これ生地は何なんですか、こういうの、うん、あ、レイヨンって書いてある、これもレイヨンですね、うん、これレイヨンなんですね。でもアロハよりはちょっとしっかりしたっていうか、ちょっと厚ね、はい、なってますね。アロハのレイヨンとなんか雰囲気違いますね、うん、うん、そうですね。はい、じゃあ続いて、はい、これ何ですか、これは。またなんかマスタード色で、これもね、あ、ボーリングシャツと言っていいのかどうか、またこれすげえ、これはジャパン、ジャパン、やっぱ栃木抜かされちゃいますね本当ですよね。まあ
スカジャンじゃないからあれだけど、スカシャツっていうような感じの呼び方はしてるかもしれないね。これはボーリングシャツよりスカシャツ、ね、そういう感じだね。いやでもかっこいいな、これ。テーラー東洋、うん、確かにこれプレイヤーの名前ないですからね、うん、そうですね。ちょっとプレイしてないな、これ、うん、これはまあちょっとね、まあこれはボーリングシャツというよりはスカシャツ、まあ、そうですね。またちょっと違う、スカシャツとか何か好きな人が半袖のシャツをということで着るような感じですよね。阿部ユーにはスカシャツもあるんですか、まあ、なんかどさくさに紛れてありましたね。どさくさに紛れて本当すかマジか、はい、じゃあまあこれはボーリングというよりはスカシャツという、まあ、そういう感じ、ちょっと違う、はい、ちょっと違う、覗いてもらってもいいです。はい、どうでも。はい、じゃあ続いてこれ。お、なんだこれ、めっちゃかっこいい。ちょっとね、はい、有名すぎる。これは有名すぎるんですか。有名すぎるあれですね、これね。わあ、ブライアンセッター。ブライアンセッターじゃないですか。これもね、ブライアンって入ってますね。あ、もうブライアンなんだこれ。うん、なんかこれブライアンセッターの、うん、このまあギターとかもついてるけど。あ、そうですね。これはモデル？なんブライアンセッターのなんかなんですか、ま、結局版権っていうか、まあそういうことですよね。はい、うん、あのブライアンセッターのとか何かがローリングストーンズのなんかあったりとか何かとね、はい、同じで、だからどうしてもちょっと高く、あ、でも高くもねえか、ちょっと高いかな。いや、まあ版権なりあるからね。はい、まあその、うん、ボーリングシャツの基準がちょっとわかんないんですけど、うんうん、もうドゥニムのアロハやってるとここら辺安く見えちゃうんですけど、もうドゥニムのアロハ基準ダメですね、もうこれが安く見えちゃう。あ、これがさっきのこの箱の、あ、そうですね、これですか。あ、これですよね、これ。そうですね、キングルイね。キングルイ、かっこいいな。一応こういう箱に入ってます。これめちゃくちゃさっきありましたね、ブライアンセッターの。あ、これが10個ぐらいあったと、これも入荷しまくったんすか。まあそうですね、もうちょっと10個じゃ効かねえな。いやいや、10個じゃ効いてないですよ、もうだから20箱ぐらいありましたから。すごい、ブライアンセッターだけで。いやでもこれ、まあこれ普通に、これボーリングシャツでいいんですよね。そうですね、はい、いや、これボーリングシャツが普通におしゃれなシャツですよね、うん、そうですね。いや、これやっぱレベル高いっすね、うん、かっこいい、かっこいい、やっぱりいいですね、これデザインいいよね、スペシャルな感じです。はい、じゃあ続いて、なんか急になんか、はい、ラメチック、なんていうんですか、この生地は。え、なんていうんですか。いやいや、やっぱりサテンです。サテンだ、サテン、サテン。え、急にこれなんですか。お、生地がすごいね、これやばいっすよ、これ、うん、これはすべすべ、意外とこんなの作ったことあるという、まあ知らない方もいるかもしれないけど、これドゥニームの、昔のドゥニームの商品なんですよ。うわー、ね、まあ、これドゥニームってあるんだ。あ、ドゥニーム、うん、しかもこれドゥニームちゃんとボタンが全部あれっすよ、うん、ちゃんとボタンね、ボーリングのピンの、ボーリングピン、もう思いっきり宣伝してますね。なんだこれ。あ、もうドゥニーム、うん、リアルクローディング。いやでも、うん、これ結構攻めてますね、この、うん、この生地すごいっすね。この生地やばい、うん、ほんとすごい。これがドゥニームのボーリングシャツ、ほんと、あれ、あ、色違う、色違う。いや両方すげえな、すごいよね、これ色使いがね、色使いで、まあこんくらい派手でもいい、まあかもしれないね、生地が生地だから、うん、あれなんじゃないですか。あ、でももうボーリングのピンですね、これもちゃんと、ね、あれ、これポケットみんな2つあるのかな、今気がついたけど。ちょっと待ってください、いや、そんな、いや、これは2つですけど、ダルチは1個ですね、これは。ダルチはね、やっぱ物によって。でもこれダルチ、よく考えると、これちょっとスカシャツ系にも入ってきますね、さっき。そういう感じだね。あ、うん、そうですね、スカシャツ系は片方、ね。あ、それ2つじゃないですか。うん、これやっぱりボーリングっていう感じ。あ、なんか可愛いキャラクターね。いや、それ何ですか、このメーカーは何なんですか、これ。これもやっぱり東洋さんの、これは東洋なんです、あれなんですけどね、これスタイライズっていう、かっこいいな、このこれはやっぱりもう完全にボーリングの方のあれですよね。なんかボーリングシャツ、この東洋さんのすげえ安いっていうか、うんうん、1万円ぐらいでリーズナブルですよね、うん、いやー、これかっこいいな、ボーリングシャツいいですね、はい、この色合いいいな、黄色と赤の、うん、ね、テリーさん誰ですか、今回は。これジェリーじゃないかな、ジェリーってジェリー、あ、多分ジェリー、まあジェリーにしときますけど、ジェだろ、多分ジェリーだと思う、ジェリー、うん、ジェニーじゃなくて N じゃないのこれ、 R だ、 R か、これ、うん、ジェリー、うん、ジェリー、じゃあこれは何でしょうか、こっちは。あれ、いきなりもう名前に目がいっちゃった。これも東洋、そうですね、
これもよ。これ面白い。何これ？馬？馬だね。キングシティ。オレンジハウスレイン。やっぱりそういうところのボーリング場のあれなんかな、これね。まあ、レーンって書いてあるんですね、うんうんはい、本当だボーリング場の多分、うん、そうですね、これもそれは球なんでしょ。そうですね、ボール、うん、これ名前なんて読むんですか、これ。え、チャールズでしょ、これチャールズ、すげえな、これすぐ一瞬でチャールズなんですか、本当にこれ、うん、本当にって本さん、この読めんすか、こんな、なんで読めるでしょ、これ、こんなくっついてる字、うん、あ、そうか、くっついてる、私はね、年寄りだから、はい、学校、中学校の英語の授業も筆記体だったのよ、はい、だから筆記体のが書くのも簡単なの、本当慣れて、うん、慣れてって、だから今でもアメリカあたりも商品ね、はい、送った時にどうしても筆記体で書いちゃうのよ。え、こういう風に書くんですか。そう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 、サンキューとかなんか、マジっすか。うん、そうしたらね、はい、あ、お客さんが今こんな字書く人はいないから、ひょっとしたらアメリカで一番上手な字かもしれないよなんて言われて、いや今、はい、引き手で書かないんだね、みんな、アメリカに、うん、あっち本場でも使わないですか。普通中学校かなんかで習うみたいな感じ。へえ、この前も学校高校の先生にね、はい、聞いたんですよ、引き体で書けたりしますかって聞いたら、いやー書けないし読めないって言って高校の先生言ってたね。本当っすか。若い先生だけどね、だから今そのこんなも続いたような字読めない一応僕らの時代でも、うん、勉強で出てきたよね、うん、出てきたけど、うん、一瞬でこれをやっぱチャールズでしょうなって言われても、いや分からないですね。 C と H、A まではいっぱい、これが朝日から R っていうのが僕 N にしか見えないんで、あ、これですか、はい、これ R なんですよね、そうなんだ、 N に見えちゃうんですよ、うん、大野さんさすがっすね。いやいやいや、そうせん、ただそういう勉強、はいはい、そういう勉強しかしてなかったんだよ。いやでも海外の人にもそれで、ね、はい、通用して褒められてるっていうのは、すごい。で私今のね、天皇陛下の、雅子様が奥さんっていうか、こう、はい、奥さんね、はい、あの人はね、ものすごいこういう字上手だね。雅子様の字見たことあるんですか。いや結婚される頃、はい、向こうから親に送ったとか、クリスマスハッピー、はい、クリスマスのカードとか何か、はい、新聞にやっぱりいくらか出たことあるんだよ。いや上手だなと思ったね。いや、すごいですね。いや、すごいよ。さすがにハーバードとかね、はい、イギリスのケンブリッジだっけ、はいはい、ケンブリッジかな、うん、なんか両方終わってるってね、卒業されてるっていうぐらいの人だなと思って感心した記憶がありますね。はい、ということでチャールズです、はい、チャールズ、いや、すごいです、はい、すごいです。一瞬でチャールズというのはすごいです、はい、はい、それじゃあね、はい、じゃあちょっとどうせならちょっと着てみましょうということで、はい、皆さん試着しちゃいましょう、はい、レッツゴー。はい、着てきました。はい、ということで、はい、もうこれボーリング、いや、ボーリングやしたくなるね、これ。いや、いいっすね、よくわかりませんが、本当に、はい、いや、これすごく、もうアロハシャツをいっぱい着てたじゃないですか、はい、急に着やすいですよ、これ。いや、色が本当いいですね、この緑。もういい色で、はい、どうなの、後ろもちゃんとかっこいいよね、これ。かっこいい、いや、めっちゃかっこいいです。いいじゃん。いや、俺ね、かっこいいかっこいい言われてますけど、チャンヒー君のこれね、めちゃくちゃどうですか、おしゃれですね。もうなんか普通に、あ、まあ後ろ見ると急にこうね出てくるから、ボーリングシャツっぽいけど、なんか初ボーリングシャツですか。なんかデザインがかっこよすぎますね、これは。ストライクしか取れない。ストライクしか取れない。いや、もうプロボーラーになった方がいいですね。いや、これはチャーヒーあれだな、ギターだな。あ、どっちかというと、うん、ギター弾いちゃいますか。なんかそうですよね、ロカビリーとかの人とかこういうの着てるイメージはあります、ね、確かに、まあ、ボーリングシャツってロカビリーの人が、はい、まあ、ライブハウスに来てこういうので、はい、そんなだってウッドベース引いてるんですけど、もうこんなんだよ、ほんと。これでリーゼントにしたらもう、はい、もう完璧。普通にもうあれですか、はい、なんかボーリングシャツ、ロカビリーチックになりますね。そうですね。うちら髪型が1ミリもありますね。一番なんか真逆までいかないけど、そうですね、ちょっとジャンル的には、
違うかもしれない。そうですね。でもかっこいいですね、やっぱり。かっこいいですね、はい。着やすくて。まあそれでね、はい、まあ、俺らこれ着てるじゃないですか、はい、今カメラマンの平野さんが、はい、結構攻めてるんですよね。あ、攻めてますね。ちょっとチャイヒク、はい、一回カメラ変わってもらっていいですか。わかりますよ。ちょっと平野さん、はい、平野さんこれ見てください。 3,2,1 はい、ということで大野さんどうですかこれ。大野さん今失笑だったよ。大野さん失笑ですか。これは何だよ。派手でしょ。デニムがね、こんなの作ったことがあるという。昔のやつですよね、うん、だからもうかなり、これは本当ね、今も売ってない、新品では。と、新品では本当売ってるとこはうちぐらいじゃないの。日本でもアベニューぐらい。デニムのボーリングシャツ、これ何気に小野さん、さっき新しい色も出てきましたよね、うん、これちょっとどうせなら見せましょうよ。これのこれの新しい色、なんとね、これまあこれがさっき紹介した白、はい、そしてそちらが今ね、これまた箱の中から出てきましたから、今シワシワですけど、いい色ですよ。いい色だ、こんな色まで、ね、いい色だ。これ何色っつですかこういうのって。いや、やっぱりブルー、ブルーでいいですか、うん、まさかのブルー、うん、いい色だよこれ。サテン、まさかこれ3色ありますからね。生地もほんとすごい、これかっこいいな、うん、これサテン生地でアイロンかけても大丈夫なんですか。もちろん。あ、うん、じゃあシワ、まあ、シワバトル、手の上ぐらいちょっと敷いてあれしてもらうとね、ちょっと敷いて優しくやると。そうですね、もちろんこれもいい色だね。うちでいい色だね。これ3色ですからね、はい、もう平野さんこれ3色揃えて毎日これでもいいんじゃない。もう毎日攻めた生き方してもはい、それじゃあね、あ、ちょっとね、平野さんがこれ派手すぎるんで、シャンヒー君と一回変わってもらって、はい、派手すぎるって、派手すぎるんで、ちょっと画面にちょっと危ない、このままいると、なんで派手すぎる、バンされちゃうかもしれない、バンされちゃう、はい、派手すぎて、はい、それじゃあね、まあ、ボーリングシャツね、はい、まだまだありますけど、お、今まだ段ボールから出てきてますんで、まだ一部しかないところ、まだこれ一部なんで、ちょっと、はい、発掘されます、発掘されますんで、なんかラングラーのやばいボーリングシャツが出てきたって、大野さんが今、言ってるんで、格安でめちゃくちゃいいっつってるんで、そこら辺もね、ちょっと今度やられたりしたらいいなということで、はい、まあ第1弾ボーリングシャツ会でございました、はい、BB でした。チャヒーでした。カメラマン平野さん、そしてデニムキングの大野さんでした、はい、次回安いやつご紹介します。バイバイ、バイバイ。期待ですね、期待です。